先ほどこの辺りの草を少し短く刈ったんですけど、今日はここで釣ってみたいと思います。反応ないんですけど、かかりましたね。船が釣れました。 1.8 メートル竿で、玉浮きの下に絞り玉を2つつけて差しでやっています。よくわかんないんですけど、釣れましたね。船ですね。なるほど、ちょこっと動けばいいのか。基本置きだな。手応えありますね。あれ、潜り、大丈夫だ。お、これはどうしよう。上げちゃえ。上がるかな。せーの、せっ、わかった。鯉だな。こんな鯉がかかるのは、想定外でした。どうしましょう。でかいですね。ちょっとさっきのサイズの鯉は想定外でした。これなんだろう。これも大きそうだな。これもなんだろう、上がるかな。一斉のせっぽい。網持ってくんだった。これ船です。でかい。こんな船釣れちゃいました。さっきの鯉といい船といい、あんまりこうはっきりとした当たりがないっていうか、私が鈍感なんですけど、玉浮きがゆらゆらっとする感じですね。動いてる。まただ。これも船ですね。あれ、まさかと思う場所にもいる。こういう船が可愛く見えますね。船が釣れました。持ってってた。さあなんだ。よっしゃ。はい、これも船ですね。いい型の船ばっかりですね。また動いてる。これはかわいい。モロコが釣れました。なんかまだ持ってってます。どんなのかかるんだろう。これもなかなか。よいしょ。これも船ですね。ここすごいな。
これも船ですね。いやいやすごいな。タナゴグルテンでやってみたいと思います。あ、引いてる。やっぱタナゴグルテン神だな。はい、また船が釣れました。ああ、引いてますね。やっぱタナゴグルテンすごい。うわー、どうしよう。これまた船ですね。なるべく体に触らないようにしたいんですけど。動いてる。タナゴグルテンすげえ。これも船だと思います。今日はまさかこんな釣りになると思いませんでした。またかかってる。反応がない。浮き従ってない。よし、これも船ですね。よいしょ。これも船ですね。かかってました。強いな。船ですね。これは可愛い。いつもだったらもっと違う反応を私してるんですけど、これは可愛いっていう、今日の中では超可愛い船の仲間に入ります。タナゴグルテンをこんな感じでつけてます。こういう反応ですね。船が宙を舞いました。はい、船ですね。動いてる気がした。逃げるな。上がらない。よいしょ。これも船ですね。今日はもう上がろうかなと思います。また近々来ます。はい、本日の超過報告です。今日一番の大物はこの鯉です。大きさは20センチのケースにキュッとに入るので20センチオーバーですね。今日の2番目の大物です。大きさは20センチ弱、船ですね。12、13センチの船が、ここに4匹入っています。まずじゃあ最初の6匹を逃がします。続いてまた船が4匹入っています。次です。船がそうですね、12、13センチのが一番この中で大きいですね。8匹入っています。最後に間違って釣れちゃった感がいっぱいの
モロコですね。今日は偶然バケツが車に入っていたので、このバケツの中に先ほど逃がした6匹の船鯉と一緒にこれらの魚も入っていました。大混雑でしたね。じゃあ落っこちないようにして逃がします。よいしょ。またね、またお願いします。